ール博士のブラックアンホワイト。野菜は演歌です。今演歌の需要が減っております。 CD の総売上の約 1% の売上しかない。これはクラシックレコードと一緒だそうですよ。演歌いいんですよ、日本人の心。ただ皆さん分かってないの。でも私も演歌の司会ずっとやっておりましたから、演歌の良さはナレーションが入ると演歌というのは際立つんです。せっかくですから私はちょっと演歌一曲ナレーションやりながらやらせていただきたいと思います。ありがとうございます。やっぱりね、演歌と言いますと大御所の北島三郎さん。サボちゃん好きな方どれくらいいらっしゃいますか。ちょっと手を叩いてください。じゃあサボちゃんの中でお好きな曲何かございますか。好きな曲何かありますか。入って手ありましたよね今、うん、ちょっと待ってくださいね。で風雪流れ旅、風雪流れ旅はね今日お休みなのよ。他にありますか。うん、予作、予作はね昨日で終わっちゃった。他にあります。祭りはね明日からやる予定だった。まああんまり言うと怒られますから、リクエストいただいたのが風雪流れ旅、そして予作、いや祭りと、いや3曲いただきましたので、その中から皆様方には、え、北の龍馬という曲を聴いていただきます。今日ね、一番最初に並んでいただきましたもんね。何時に来たんですか今日、4時？よっぽど暇だった。じゃあリクエストいただきましたから、金子さん知り合いです。じゃあリクエストいただいたんで、風雪流れたりちょっとやらさせていただきたいと思います。それではちゃんと入れてよ。ミュージックスタート。冬は長く春を訪れば遅いけれども、春が来れば一時に花が開き、その美しさを競う春。そんな美しい自然と厳しい寒さと共に、津軽三味線は生まれ育ちました。男命と三味線抱いてたどり着いたが八戸、吹雪沼く津軽の海を流れ流れた北国の果てに、何かの縁にお前に触れて、人のぬくもりが心に染みた。名曲風雪流れ旅、拍手。やっぱりいい歌よねこれ。本当に。まあ誰も歌うとは言ってないんです。ナレーションだけ。あのね、ナレーションやってますとね、カラオケ大会の司会って頼まれるのが多いの。ナレーションやってくださいよ。やってもいいんですけど、誰も聞いてません。だからナレーションもね、適当になります。昨年の秋、カラオケ大会の司会頼まれましたよ。でもナレーションやるにも、もうこういう雰囲気じゃないんです。ガヤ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 して誰も聞いてない。だからナレーションがいい加減になりました。じゃあトップバッターの方、何を歌いますか。細川たかしさんの佐渡の恋歌を歌う。ちゃんとしたこういう聞く雰囲気でしたら、佐渡の恋とはこういう感じです。思い出は影帽子、切っても切ってもついてくる。思い出は空の雲、流れても流れてもまたどこからか湧いてくる。愛しい人の思いをこの胸に、あの人こそ私の命でした。佐渡の恋歌。ところが誰も聞いてないからナレーション変えました。こういう感じ。遠く離れて愛しさ募る、佐渡へ佐渡へと導くあなた、強く激しく私を責める、ロープで縛られ無知打たれ、佐渡は痛いわ苦しいわ、佐渡はこういう歌歌ってましたよそれ。五木ひろしさんの明かりが欲しい、2番目の方。拗ねて育った男でも酒も煽れば酔いもする、暗い街角絡みつき一発殴られ、その時にポトリと落としたコンタクト、明かりが欲しい。3番目の方は美空ひばりさんの芸道一年、物心ついた時には男に目覚め、この道一筋40年、
今日も新宿二丁目で裏声出して頑張ります。ゲイド一代へ。これ秀郎さんの歌です。4番目の方は何を歌いますか。渡里哲也さんの口なしの花。私のふるさとではお葬式の時には口なしの花を献花をいたします。昔からことわざにございます。死人に口なし。それでは歌っていただきましょう。口なしの花。今でも歌ってましたから。まあそうやってますと中には聞いてる方がいたんですね。ああ司会者さん俺の時にはちゃんとやってくれよ、聞いてるんでしたらちゃんとやりますよ。じゃあ何歌いますか。リクエストされたのが夫婦真珠。それを言うんでしたら夫婦春秋です。夫婦春秋と夫婦真珠じゃ全く変わります。夫婦春秋ですと固く結ばれた心の絆、心一筋に捧げてくれる可愛いお前、一緒に苦労を分かち合えば生きる明日には大きな夢があります。夫婦春秋二人連れ、これが夫婦春秋。ただリクエストいただいたのが夫婦真珠です。退職金これを目当てに金儲け、株で3倍相場で5倍、悠々自適の老後の夢も不況に陥り借金苦、松や桜の枝ぶり眺め、二人で首吊り夫婦真珠。でもナレーション入ると演歌ってなかなかいいもんでしょ。また機会あったらね、私ナレーションさせていただきたいと思います。さあこれからの演歌、明るい未来があるんでしょうか。皆さんのお考えはどうでしょうか。ブラック or ホワイト。ありがとうございます。じゃあ最後は1曲やらさせていただきます。ミュージックスタート。以上、ポール宮田でございました。